で舞台の世界で言えば演出家の果たす役割はかなりほんの一部でしかないっていうかね、その割には費用対効果の悪い世界だあやくの果てに公演が始まって幕開いちゃったら、演出家なんて自分の部屋すらない、役者さんみんな、メインの役者さんみんな個室もらってるのに、のれんがかかってて、出前も取ってるし、クーラーになるところで公演が始まったら舞台の演出家ってどこにいたらいいんですかって言ったらね、どっかそれにいてくださいっていうさ、ロビーのベンチしか入れ場所がなかったそういうもんなんだってね、映画撮ってて監督の居場所がないなんてことはありえないよ。そういうふうなことの違いはありますよ。だから舞台の仕事しながら片っぽで映画撮ってるとね、本当にほっとしたバランスが取れたっていうのはあるんですか？そこで本当に楽しくしょうがなかった。やっぱり映画っていいわってね、自分に向いてるし映画のようにものを考えることには慣れきってるけど、舞台っていうのは基本的にそうはいかない。両方同時にやってたので、なんとかなったっていう。舞台だけもし専念してたら、この映画の中の演出家のようにね、途中で多分統合しただろうそれって面白いですよね。だから普段アニメーションの仕事してて、現場がもう凄まじいストレスになった時に、統合しようかどうしようかっていうね、統合したくないんだけども、統合する代わりにこうやって映画撮ったりとか、他の仕事やるんですよね。そうすることで逃げたい自分をなんとか振りとどまらせてるっていうかやっぱり仕事のストレスって仕事でしか解消できない。結構初期の頃から舞台的な実写の方で特に映画見て拝見すると結構舞台的なっていう表現がいいか分かるんですけど、結構そういうのが見受けられたんで、今回本当舞台やられてこういう、内幕ドキュメンタリーじゃないけどメイキングみたいな自分に合ってますよやっぱ、つまり本当のふりして嘘をつくのが苦手なんですよ。根が正直なんで、面白いでしょ。根が正直なんだけど嘘が大好きっていう。だから本当のふりして嘘をつくっていうね、その不誠実さに耐えられない。だからリアリズムって呼ばれてるのが大嫌いなんですよ。なんで本当の白ふりしなきゃいけないんだろうっていうね。お客さん嘘って承知で見に来てるんだから、映画館だろうが劇場だろうがお客さん嘘を見たくて見に来てるわけだから、その役者さんが、演じてる役柄であるわけないじゃないっていうさ、見てる間は騙されたいっていうさ、騙すのが仕事なわけだから上手に騙してあげるわけだけど、本当のふりして騙すっていうのはね、なんか目覚めが悪い。だから嘘丸出しで嘘をつく、つまり演劇ですよ、小劇場の世界、100% どころかね 200% 嘘だっていうさ、あからさまにして嘘をついてる、にもかかわらずある瞬間そこになんか真実が宿るっていう、その瞬間のために嘘をつき続けてるわけで、僕は多分自分の個性に合ってるっていうのがそういう嘘のつき方なんです。これちょっと噂聞いたんですけど、なんかお父様が興信所でなんか働いてたっていう噂を聞いたんですけど、自分でやってたんですけどね。シリスタンって言ったやつですよ。それってなんか影響を与えたりするんですか、物の見方に対して。小さい頃から結構嘘つきやから忙しいからね。親父もホラ吹きだったし、嘘はね、別に嘘ってことは嘘つくなとか先生に言われるわけだけど、母親にも言われたけど、おどくべっこでも同じにすら言われたことあるけど、嘘ついちゃいかんってさ、子供の頃から別に嘘ついちゃいけないと思ったこと一回もない。だから嘘つくとどういうことが起こるのかってさ、嘘つくと周りの人間が喜ぶ時もある、自分が楽になる時もある、で逆に人を不幸にする場合もある、自分の嘘で自分の友人がとつきまされたりとかいうこともあったりするわけだからそれはどういうふうに見てるんだ、その現象に対して。嘘をつくことと騙すこと、微妙な違いっていうか、いずれにせよ人間は生きていく上で、生活のためっていうんじゃなくて、個人の幸せのために嘘が必要なんだっていうさ、いろんなレベルで、妄想もそうだし、空想もそうだし、
世界に言ってる夢ってやつも含めて全部嘘ですよ。希望だの願望だのってことも含めて、人間っていうのはそのリアリズムで生きられない、僕は当たり前の認識。リアルに徹して生きる人間なんてありえない。必ずその嘘とその虚構を必要とするんだってさ、たまたまうちの親父はその虚構の仕事に限りなく近い仕事をしてた。真実を極めるのが探偵の仕事なんだけども、やってることはまあ言ってみれば嘘みたいなもんですよ。だからその探偵っていう仕事自体がさ、言ってみればその真実を極めるとかさ、真実を探求するとか、その場合に探偵っていう存在自体が嘘くさいわけじゃないですか。ありますね。それと一緒。だからそういうようなもんなんだっていうね。嘘だな本当だなって言ったってね、それは一つの、物事の両側面であって、片っぽだけってことはありえない。僕はだから自分の心情としてっていうか生理として誰にでも分かる嘘を打つきたい。嘘が物腹になってる嘘っていうかね、嘘の顔した嘘、本当の顔した嘘をつくことで、誰かを幸せにしたりってことはできないと思ってるから、それでそういうふうな嘘丸出し形式が昔から好きだったといえばその通り。本当のふりした嘘っていうのは人を傷つけることがあるんですよ。大物が傷つけるようにできてる。リアリズムっていうバランスのものがほとんど政治的な主張だったり、イデオロギーの主張だったり、言ってみれば全部プロパガンダに過ぎないんですよ。家の押し付けみたいな感じで。みんなレップレスの末裔だってさ。なんか昔からリアリズムの世界大嫌いです。だからある種の日本映画とか、別に日本映画だけじゃなくて、その世界中の映画にリアリズムっていうのは貴重としてあるわけだから。ですよね、リアリズムという様式に過ぎないんだっていうね。様式である以上、それは手段に過ぎないんであって、目的でも何でもないんです。リアリズムに徹することで何かを実現させるっていうのは、錯覚に過ぎないんですよ。自分が嘘つくことに耐えないから、本当らしい手触りが欲しいだけだっていうね。実写の映画を初めて撮った時にそれは分かったわけで、現場がなぜでかい声出すか、怒鳴るか、蹴る殴るなぜやるかです。若いスタッフはなぜこづきますかって。で回すぞって言ったら、バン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 って10回ぐらい下げてあるよね。なんでそんなでかい声出すんだよってさ。要するに、大の大人が白昼堂々、ごっこ遊びやってるわけですよね。平たく言って。でそのごっこ遊びが子供のごっこ遊びと同じレベルであることには耐えられないんですよ。だから真剣に仕事してるんであるっていうさ、そういうふうなアリバイが必要なんだってさ。で僕からすれば、どんな大作映画だろうと、子供のごっこ遊びと基本的には何も変わらない。変わらないですよ。手段と違うものが来て、ライフ力なんか担いで、女優さんも役者も燃えることです。眺めたらかっこいいってさ、どこが違うんだろうってさ。それはだから仕事なんだっていうあくまで、真剣にやってるんだっていうさ、そういうふうなアリバイが必要だから言ってくれば、自分の精神的な要だからとして、だから厳しい現場なんだっていう、そういうふりをしなきゃいけない。僕はそれも含めて嫌でしょうがない。だから、僕の現場はいつもぬるぬるのゆるゆる、ダラダラしてるし、多分僕が一番ダラダラしてるから。しょっちゅう休憩取るし、休憩とか言ってね、あんたは休憩なんて他の現場で考えられないですよってさ、確かに休憩する現場かあんま聞いたことないけど、しょっちゅう休憩してるから、物を考えたら、大体一つのカット回してるときに、頭の中次のカットから考えてるんだけど、あまりにもテンポが速いと思いつかないときもある。それがめんどくさいから休憩、もしくは熊町とかね、ピーカンでも熊町。それじゃないですか、そんなの確かに待つんだよ。なんだって言えるんだから。そういうようなことで言うと、やっぱりね、舞台の演出って結構厳しかった。やっぱ役者さんをね、絶えず相手にしなきゃいけないんですよ。僕はそれはセットデザインだったりとか、建物だったり、衣装だったり、照明だったり、いろんな仕掛け物だったり、そっちで相談して物事するのが大好き。だけど、役者さんも嫌いじゃないですよ。でも6週間、8週間もさ、と同じ稽古見せられるのが好きじゃないんですよ。そうですね。